はい、おはようございます。なんかいつもと全然違うような雰囲気で今回は語ってますけど ね、 ちょっとね、ええやんね。いい感じで、いい感じですね。そのドラゴンさんはなんか、はい、あの決まったそのライブハウスとか、はい、そういうのがあるの、場所的に今やってますみたいな。今はねもうほぼほぼやってないんですけど。あ、そうね。昔は豆村とかでずっとやらせてもらってたのと、あと奈良の奈良ライブハウスで、僕出身が奈良なんです。あ、そうなんや。奈良の月1回とか、はい、え、奈良なんかどっち、ほら駅前っていうか JR からでも近鉄の奈良駅からでも、はいはい、まあごっつい商店街がずっと並んであれ、そんな中にとかがあるの、ちょっと外れたところにあるの。ライブハウスでもともとね、その中にあったネバーランドっていうところ、売り場屋さんあったんですけど、そこが移転して、あれ、うん、新大宮やったかな、なんかそっちら辺に、あ、まあ、ちょっと外れはったんや。24号線みたいなのに越されて、まだやってると思うんですけど。ドラゴンさんはもう完全にもともと、もともとっていうかもう音楽を専門にずっとやっていきたいみたいな。いえいえ、もうそれでご飯食べたくて、うん、夢破れた側ですね。なるほど。で、ね、ネットの方で、ネットの方で力を発揮しちゃうけど、でも音楽がやっぱり好きなんだ。大好きですね。え、バンドとか組んであるの？もう個人でやってあるの？今もうね、バンドだからこう人間関係もすれるのが多くて。でしょ、大変なんだよ。なんか俺ブルースなんか特にそんなような気するわ。なんか俺の考えてるやつ、横に考えてるやつのなんか先が一致せえへんみたいな感じになったら、そんなような気するな、ブルース。強そうでしょ。強そう、強そう、絶対強いと思うわ、ブルースなんで。俺も思うわ、確実に。そうそうそう、ジャスミンさんの中でもどう、そんな感じあんの？あるある。ああ、そうなんや。うん、私もブルース好きだけどね。ジョーさんバンドで活動されてるの？活動はしてないけどね、まあ、バンドで出ることはよくあるけれども、たまに出してもらったりすること。サポートメンバーみたいな。サポートメンバーってそんなかっこいいもんじゃない。私すごい歌えるよみたいな。すごいかっこよかったよね、サポートメンバー。私すごい歌えるから、ちょっとなんかサポートでプロじゃないですか。ほんまや、不合格プロっぽいね。まあね、いや、その女の人でなんかブルースでこの仕事でのかっこいいよみたいなのある？ブルースの、ああ、ジャニス・ジャプリンとか、ね、声ガラガラなんですけど、ガラガラなんや、ね、ガラガラかっこいい。あのほら、コマーシャルなんかたまに流れてるけど、八代亜紀さんとか、あの演歌のうまい人おるやんか。あんな人らがちょっとニュアンスは近いよ。近いやんか。でも近い近い、あの人らやっぱり歌のうまい人ってあの辺歌うまい。うまいよ、ね、うまい。絶対あの洋楽でもうまく歌える。亡くなりあったけど美空ひばりさんがうまかったよね。うまいわ。うまかったよね。あの人、何その、ジャズも歌うし、ジャズ歌いはるやん、ね、英語のジャズ、英語でも、ね、それをきっちりその言うたら英語のなんか学校入って教室に入って練習したとか、そんな違うやん。そう、それはその多分もう耳、ヒアリングでやってはると思うんですけど、耳コピーで歌うから、すげえうまいやん。うまいよ。もうやっぱ歌うまい人はやっぱその辺も、まあ好きなのは好きやんやろね、うん、そういうブルース系というか、うん、落ち着いてこそっと歌うでもないんだけど、そんなアルバム時代があったらすごいなと思うんだけどね。そうそうそう、うん、でも生きてはったらね、そういうね、アルバムも出たかもしれない。出たかもしれないよね、うん、でも、ね、音で残ってるってことは絶対そういうアルバム時代があると思うんだけどね、うん、よくでも、まあ、テネシーワルツとか歌ってたもんね。歌ったね、うん、ああいうこと歌ってた。あの時はだからデビューした時、三人娘、美空ひばりさんと江利千恵美か、雪村泉さんと雪村泉かな、3人で江利千恵美さんなんかやったらもうヘルシーテネシーワルツとかの歌いあるやんな、そういうのですごい影響してはんのかなとか思うねんけどね、うん、もうすごいな、何でも歌えば感が優れてると、アイドルのね、はいはい、山口百恵さん、はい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 、歌めちゃくちゃ上手くないですか。あ、上手いですね。ね、ダンブルースとか歌っても多分、うん、多分そっち系だよね、ニュアンス的に。ニュアンスがそうなんですか。そうそう、宇崎竜童さんとかのね、そうそうそう、曲歌ってる時のね、百恵ちゃんって最高にいいよね。あ、そうけど、すごい、まあ言うたら15、6から歌ってはるから、はい、長いこと歌ってると思うんだけど、21でもう言うたら引退しはるからね。早かったね。21で引退してるの、なんか21歳やのに、今のこと比べたら、全然貫禄あるよな、みたいな。落ち着いてたし。ね、で、それからもう一切出られへんやんか。でも子供も大きくなって、子供もテレビとか出られたら、また本人出てきて打ってたらええんちゃうかとか思うんだけどね。いやー、どうだろう。もうそれはそのまま打った方がいいかな。え、どう見たい？いや、なんか見たいのは見たいで。あー、で、すごい変わってたらどうする？ママ友とか行きはったらね。でしょ？見た目がな、見た目がよくあるじゃない。ね、も
もうずっとだって出てなかったわけだから、あの友和さんが言ったらずっと出てはるわけやんか、もうそれで芝居とかずっと出てはるのに、うん、桃井さん自体あんまり立ちあるやんもんね、うん、でもなんかママ友とかがカラオケ行ったら一緒に歌ってくれるって言ってくれるから、それすごい、我があの歌歌ってくれはんねんって、それはちょっと聞きたいな、歌は聞きたい、でもやっぱりね、夢があるじゃないですか、あるよね、かつてのアイドルでね、うん、いろいろいたじゃないですか、出てこう方が良かったなっていう人が、あの人は今、あの人、あのままにしといてみたいな、あるわ、もう俺、いるじゃない、あの天地真理がそうやったわ、言ったらあかんのじゃん、何その大きくなってんの、不安が怒ってくるよ、僕らね、言うたら小学校6年生ぐらいの時トップアイドルの人やったからね、天地真理って言うたら、で何でもめちゃめちゃ可愛かったもんね、その辺の賞を言うたら、うん、そうなるしやったやん、そうそうそう、で歌もそこそこ出てはんのに、あの人は今なって出てきてから、そうやね、それは出てきてくれへん方が良かったな、ちょっと残念な気がするよ ね、うん、そのままにしといてほしい、夢の、そんな人だったらちょっとリクエストください、あかんあかん